はい、お疲れ様です。山です。100円油田続けていきます。じゃあ攻め落とそうか。一応装備は、見直してきたんで、まあ大丈夫かな。うん、リーンがねだいぶ弱いけど一応ルーンと装備で強化したけど、120ぐらいだったのが165になっただけなんで、今は200以上欲しいんでちょっと足んないかな。防御も怪しいね。うん、はい、まあ行こう。同盟軍だ目の前まで直立で待ってんのもやばいよね。逃げた。な、何よ、人のことお化けみたいに。こら、お前ら逃げるな、戦え。さあ来い上級兵しか残ってないね。はい、さあ前回なんだ、戦った時よりはちょっとなんだ、全体の殲滅力みたいなのは下がってる。まあでも何ていうか勝てるでしょう多分で、はい、違法はもう、あ、でもなんだっけ、傭兵コンボみたいなのあったよね。うん、単体だけどまあいいね。で、あ、ガオが一番遅い。で、リーンが、開幕から SP 高いんで、割と何でも使っていける。で、これはお兄さんとの英雄コンボでね。で、技をつけたんですよね。もともとついてたのが、全力クラッカーっていうね。クラッカーを敵に投げ飛ばす技。で、これを新しくつけて、どっかでゲットしてたっぽい。横一列に、飛び属性のダメージ。SP2 なんで、使っていきやすいですね。まあちょっとせっかくなんでこれ使っていこうか。おせっかいラッキーコンボ。リャン先輩は、ぐるぐるパンチ。あ、後ろいけないか。ね。はいはい、ぐるぐるパンチ。倒れ、あ、倒れない。膝をつくわけには。マジ、ざっと。リン、やるぞ。任せて。弱っ弱っ。ちょっと待って先輩。いいよ先輩、先輩いいよ。先輩がやばいな。リアンにやってもらえないかな。サビーニが新速切りあるんだな。いいよ先輩マジで笑顔。リーンは一人で行動した方がいいかな。全力クラッカーか。うん、で、リャンは、どうしよっか。倒せるかな多分。幽閉なんとかしてしまえば、なんとかなる。クライナー、な、な、いかよーし、見せてあげよう。これがリーンちゃんの超ラッキーアタック。弱いぞ。これで終わりだ。リーンが弱いぞ。楽な相手だったわね。おお、ちょ。またすごい。1、2、3。あ、レベル上がったけどね。いいね。みなぎるよ。風石やばいな。あ、全部取れた。ちょっとやばいな。またか。ねえ、全属性か。光。え、すごい。味方一体の戦闘の回復して、全回復。ねえ、このアイテムの所持、これ、なんか撤廃してほしいな。99個持てるようにしてほしいんですけど。すごいな。効果はすごいけどね。1個しか持てないですね。1個というか、1種類につき1枠か、しか持てないんで、よくないね。はい。じゃあ、ん?まっすぐ。あー、殲滅していく感じか。ああいうイベント戦みたいな流れでね。まさかのミオ先輩が。え?硬くない?ミオ先輩。あ、200しかないんだ。そっか。
200じゃ足んないか。でもしょうがない。レイナさんが出せれば楽なんですけど。ここは通さないぞ。勝ちなさいよ。うん。震える感じが出てますね。どうしよう。後ろ狙いたいな。難しいよね。まあとりあえずリーンは単独で行動してもらおうか。ね。よーし、見せてあげよう。これがリーンちゃんの将来だ。あかん、あかん。やべ、バラつきあるね。そこだ。なんだと。まあまあこんな感じか。やれなくはないのかな。勝利ね。おお、すごい。もう持てないわ。経験が力になるもう持てないわ。風は使えるんだよね。風と土かな。土と光は、微妙だね。特大ダメージはいいんだけど。悪いが先へ進ませてもらう。忘れ物があるんでな。うん。追い詰められたシャペルがどうするかだよね。回復はしよっか。風石使ってくべきかな。エルティスワイスは返してもらうぞ。くそー。よし、もう少しだ。うん、どこで待ってんだ。エリエルのお屋敷かな。高いところに逃げそうだもんね。体力は問題ないね。あ、うん、うん。リーンがレベル4上がって攻撃力が20上がったね。そう考えれば悪くないのかな。この人もまた大器晩成型かな。若干遅いっていう。うん。お、いた。シャペルだ。早くしろ。何としても、ここを守るのだ。公爵様の領地に、同盟軍の連中を通すわけにはいかない。そうなれば、ウィンラード家は、俺はここで終わりだ。この町は返してもらう。貴様らが私の夢を、私の願いを。さあ、ザレ言はここまでだ。覚悟をしてもらおう。あん時の恨み忘れてないからね。さーて、行くぜ。もちろんよ。ギッタンギッタンにやっちゃってよ。ああ、ギッタンギッタンだ。さあ、覚悟しな。ギッタンギッタンっすね。これペリエルのバフが全然かかんないんですけど、これ多分連戦あるかな。倒して追い詰められてなんかあるんじゃないですかね。ね。とりあえずアイテム使おうか。せっかくあるんで。全体大ダメージ。
あ、これ使うか。味方全体に風の追加ダメージと行動速度を上げる。うん。ガオは、どうしようか。殴るか。で、リーンは、フラッグか。リアンもなんか使う？闇属性。で、ノアは、はい。よーし！見せてあげよう！これがリーンちゃんの超ラッキーアタック！おぉ。まだまだ、ルーンが。おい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 風石かなあれも。まだまだ。これで使うよ。倒れ、倒れた。仲間いなくなったね。サビーネがちょっとやばいね。サビーニであれなんで、リーンは400あるか、体力。じゃあ大丈夫かな。いや、サビーニは英雄コンボで、傭兵コンボ行こうか。で、ミオ先輩は、回復してもらおうか。特大？いや、リーンに回復してもらおうか。リーンは、単体にダメージ出せない人だよね。だから、ミオ先輩殴ってもらって、リーンは回復。うん。で、リアンを殴ってのは、まあ殴って。はい。ポチャー！ポチャー！風属性1しか持ってない。はい、ラッキーの助かるぜ、サビネ！うわー！腕はなまってないぜ。あたた！私こそ、ラッキーガール！すごい。ガオーのなんかレアな雄たけびを聞けたね。で、ミオ先輩殴って、ガオーは、ダブルスラッシュ。で、リーンはどうしようか。あ、ミオ先輩、いや、サビーネね、捨て身切りっていうルーンつけてるんですよね。だからそれ使ってもいいね。どうしようか。リーン、やることないな。リアン回復してもらおうか。うん。で、先輩後輩コンボ。なんで先輩後輩コンボが使えないんだ ?SP2 だよね。二人とも2はあるよ。なんで使えないえ、わかんない。んまあ、いっか。これでどうだ使っちゃおう。はい、ラッキーラッキー。腐ってもシャペルだね。まあまあ強いね。あとこのままじゃシャペルが勝てる未来はないね。で、捨て身切りは3か。はい。それまで攻撃しといて、ミオ先輩使えるね。抜刀一戦。で、リーンは、はい。で、使えないこれ。なんでだ、隊列が関係あんのかな。ノアとリアンの英雄コンボなんですよね。あどういうことだ。どっちかが行動決まってたらもう使えないんだけど、この後ノアが控えてる、使えるはずなんですけど。ん、理由かわかんないな。まあ、なんかの条件を満たしてないんでしょう。じゃあ、いっか。英雄コンボ。例えば、これは使えないんですよ。あの、石灰ラッキーコンボはね。あの、まあ、先輩後輩もそうなんですけど、すでに行動決定しちゃってるんで、この二人は、ね。相方の。だから使えないんですけど、だったら先にこの二人が行動を決めてしまえば。いっか。うん。まあ、じゃあ使えないものとして、スイングスラッシュ行こうか。なんでしょう。刮目せよ。ディラーズ。おお。はいはい。こ
膝ついたね。ソウルハンマーは、あ、ちょっと待って、やられたんですか。許さない。私こそラッキーガール。ちょっとまずいな。このまま多分なんかの連戦になると思うんで、分析使う。あ、そうか、捨てたんだ。光で全回復できるんだけど、はい、いや、ミオ先輩で回復して、違う、レアン先輩で上復活薬使って回復の方で全体回復ね。うん、出てくる。で、そうね、これで倒せるでしょ。回復するよ。助かったよ。起きてもらって、これで今決定する。ここだ。ラッキーショットで私の勝ち。またまたビクトリー。うん、好転のルーン、いいね。みなぎるよ。うん、ルーンだけもらうわ。風の46、光がいらないかな。はい、懐かしい。ここも変わってないな。あいつらそんなに乱暴には使ってはなかったようね。ねえねえミオ姉さん、戦争が終わったらやっぱりまたここで警備隊やろうよ。ああ、それいい、それ賛成。それは明暗かもしれません。気の早い話だ。だが悪くない。お、ノア、改めて約束を守ってくれてありがとう。私がここに戻ってこられたのはあなたのおかげ。私はずっとお父様に褒められたかったんだと思う。お父様は私を可愛がって甘やかしてくれたけど、でもどこかで息子でなかったことを残念に思ってたんじゃないかって、それが怖くて。お父様が亡くなった時に私は決めたの。お父様が褒めてくれたであろう私になろうと。それが私の目標になった。その思いは私の力になってくれた、祝福になってくれたって今も信じてる。さーて、最後の仕上げに行きましょう、ノア。仕上げ？そうよ、あの公爵のにやけ顔を泣きべそ顔にしてやるんだから、こっちの約束も果たさないとね。やあ、ノア、ついにこの日がやってきたね。ああ、やっとこの日だ。その様子じゃ今さらおじけづくなんて心配は。まあ、あんたは最初からそういうのとは縁がないか。どうかな。でも
もう先に進む以外にはないからね。ああ、いいね。もうみんな大広間で待ってる。あんたの号令をね。プムプム。闇流料理界の総帥か。どんなやつが出てくるんだろうな。まだあったんかい。油断してた。まだあったんだ。総帥はとても恐ろしい人よ。自身も凄腕の料理人で、料理で世界征服するべく闇流料理界を作り上げたの。ああ、この人が総帥だと思ってたんだけど、違うんだ。やれやれ、厄介な奴に目をつけられたものだ。厄介な奴というのはわしのことかな。来たな。さよう。だが勘違いするな。今日は貴様を勧誘に来たのだ。勧誘だと？あまたの料理人を倒し、トリをさえ超えたその腕、まさにわしの右腕となるにふさわしい。どうだクルツ、闇流料理界に入る気はないか。クルツは仲間になんかならない。ああ、その通りだ。よく言ってくれたな、ノア。ふん、愚かなことよ。貴様ならくだらぬ料理を駆逐し、至高の料理で世界を埋め尽くす野望を理解できると思ったのに。くだらない料理なんてない。俺はいろんな料理人と対決することで料理の可能性を見た。くだらない料理なんてものはない。ただそこにあるのは料理人のうまい料理を作りたいという心だけだ。吠えおるわ。ならば料理でそれを分からせてみせい。望むところだ。料理を征服する者は世界をも征服できる。貴様に世界を制する料理を見せてやろう。俺の料理は負けない。必ず俺が勝つ。すごいね。もう手で持つことをやめたんだって。両手じゃ足んないから、なんかよくわからないやり方に変えたんだ。すげえ。わしが負けただと？お前の敗因は一つ。勝負にこだわりすぎたことだ。料理とは、素材の声を聞き、客の声を聞き、美味なるものを作り出す、その心なのだ。おお、わしは大事なことを見失っていたというのか。お前ほどの腕を持つ料理人だ。心を入れ替えて一からやり直せ。今度は心から美味しいと思える料理を。ふっ、そんな青臭い言葉が身にしみるとは。お前の料理に心から敗北した証拠だな。よかろう。今日をもって闇流料理会は解散とする。よかった、これで終われずに済むのね。これからは心を込めて料理する者たちを集め、光の料理会として生まれ変わろう。またいずれ勝負することはあるかもしれぬがな。その時は手加減しないさ。それではさらばだ、素晴らしき料理人よ。
ようやく闇流料理会との決着もついたか。ああ、これからはのんびり店が構えられる。とりあえず何か作ろうか。食べたいものがあれば言うといい。何でも作ってやるからな。おお、え特選握り寿司。はい、てかまだあったんだね。で終わったでいいんだよね、もうさすがに。何が食べたいんだ。うん、ああ、で、ん、ちょっと待って、なんかいる。急に湧いたんだけど、何してんだ。また来たな。では再び食らうがよい。我が素晴らしき至高の料理を。いやいや、もういいわ。意味はないよね、もう。うん、逃げも無視しよう。はい。で、次回、公爵に泣きべそを欠かすために行くと思うんですけど、最終決戦。ね。いらっしゃい。開発がまだ済んでないよね。ラビーにいい加減なんかこうね、ピアノ、いや、なんか演奏できる場所を用意してあげたいよね。で、そうね、あとこれもか。武器の強化レベルの上限をさらに上げるってやつね。多分普通の街ではもう上げらんないんで、これを上げないと最高までは上げらんないかな多分、ね、で、それをやりたいんで、この素材を取ってきたいんですよね。で、バーガンティア城で確か、ご神木のかけら取れると思うんですよね。で、オリハルコもどっかで取れる。あー、神の上か。取れるよね。で、取って、これを、なんだっけ素材変換か。これちょっとやってみたくて、これが解放できれば多分、簡易素材から上位素材みたいな、作れるんじゃないのかな。だったらもうちょい楽になるんじゃないですかねって思ってて、それをちょっとやっとくわ。まあ。ということで、じゃあ今回これで以上ですかね。はい。じゃあ次回、最終決戦に向けてですね。はい。頑張っていきましょう。ありがとうございました。